はい、みなさんこんにちは、ビビー先生でございます。今日はアニメジャパンというイベントに来ております。すごい広いの、見て、東京ビッグサイトでございますね。こちらでアニメジャパンというアニメオタクがたくさん来るイベント、あ、すごい人がいる、すごい人が入ってきた、あ、見えないね見えないね、もう始まったと同時に、オタクたちすいません、走っておりますね。すごいことになっておりますけど、今日はこちらでプロクリエイトのブース、見えますか、こちらプロクリエイト様からですね、お呼ばれいたしまして、こちらでちょっと一日立たせていただくことになりました。今日は Vlog 的な感じでお届けしようと思います。よろしくお願いします。こんにちは。あ、こんにちは、日本語が喋れる、チーズ、ジョージです。よろしくお願いします。ルミー、シーズルミー。ルミさんが今回お声掛けいただいてですね、なんと北海道育ちで今オーストラリアにいらっしゃるということで。ジェニファー、こんにちは、ジェニファーです。You come here first time? Yes, first time. Love it. Love to have. Thank you. クリエイトの本社から、スタッフの方が来てくださってるんですけど、このイベントブース限定のバッジですね。あ、かわいい、見て、これどうやってつけるの、ジェニファー、負けない ということで、ちょっとこのプロクリエイトのブースはおさらばいたしまして、今から109に行ってきます。乗るかも今控え室に
控え室にいます。で、ほライブ配信してます。人生初インスタのライブ配信。みんな今から行くんだけど、あの途中で充電なくなったらごめんね。今までこんなことしたことないからさ。どうすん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 。お願いします。まず自己紹介から。はい、彼が当時8歳の時に息子がある日、あのポケモンカード買いたいから僕も NFT やってみたいって。で1週間無風で2週目になって全部売り切れたんですよ。作りました、これです。可愛すぎます。もうすごい。 iPad で絵を描こうと思うと必ず避けて通れないぐらい検索すると絶対出てくる、絶対に出てくる。うちの母もすごいファンなんです。どうなんですか、ありがとうございます。ギャルバースも iPad とかって。あ、そうです、プロクリエイトだ。そうプロクリエイトっていうすごいアプリがあって、これもプロクリエイトでね書いたんですけど、そのコミュニティに入る、チケットを NFT として売ろうっていうことになって、ジェネラティブをこれから作ろうとしていて、これが4月の14日に発売されるんですけど、イラストと写真のミックスみたいな感じ。下のベースの写真が男の人になって女の人になって、また服の色も変わっていって。どのようにファンコミュニティを作ってますか？まず一番最初に8000体売るのは、もういきなり8000体ギャルバース、あ、売るよって言っても売れないんですよ。なるほどね。だから本当に周到に準備して、はいはい、だいたいリリースまで3、4ヶ月ぐらい宣伝の期間がありました。なんか私の場合は、もともと iPad を教えるっていうのを、コンテンツにしてるので、そのコミュニティの中でも iPad を教えるっていうようなことをやってるんですね。タコさん、アミティ先生ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でございました。ひたすら喋ってましたね、うんうん、ごめんね、私結構喋りすぎた。いや、私も喋りすぎた。私の方喋りすぎたかな。ちょうどよかった。ちょうどよかったと思います。いや、楽しかった。なんか勉強になりました。あ、勉強になりました。よかったよかった。ありがとうございます。ギャルバース、ちょっとさっきもね映ってたと思うんですけど、ギャルバース、はい、ぜひ8888体のあのギャルたちが宇宙に降り立って、いろんな惑星に降り立ってっていう話なんですけど、あのアニメ化に向けて今アニメ制作のプレスをディスコードの中でやってます。アニメ作っちゃうんだって。そう、多分今ね、どういうこと、数千、今一番安くても6、7千円ぐらいで買えるかもしれない。買えるということで、ぜひぜひ買ってあげてください。アミジー先生の4月14日でございますので、ジェネラティブエミさん の, あの背中を追いかけて頑張ります。こちらこそ頑張る、頑張ります。ゆかちゃん来ました。ゆかちゃん久しぶり。と言ってもこの前あったけどね、12月ぶりだった。あ、ティムクックの時にあったんです。ティムクック以来。いや、ありがとう、ありがとう、来てくれて。帰ってきました。帰ってきたじゃない、ホテルに来ました。あ、疲れた。疲れました。やっぱすごい人がいっぱいいるところに2軒はしごするのはやっぱ疲れますね。プロクリエイトの方すごかったな。あのアニメジャパンのイベントすごかったな。なんかあの知らない世界を見たって感じ。みんなダンスしてたりとかさ、ダンスしてなんていうの、あのおたかつみたいなあのダンス、すごい、あ、すごいってすごいって思ってしまった。普段触れられないあの方々というかね、あのあんまり見ないような方とお会いできてすごい良かったですね。プロクリエイトのブースも良かったな。朝が早かったんですよ。7
7時前に起きて、そのせいでものすごく眠たくて、途中109の前にもう睡魔に襲われてフラフラで、で雨がめっちゃ降ってきて、もうすごいべちょべちょになって、もうなんかすごい無残な、なんかすごい悲しかった、涙出そう涙出そうやったということで、今からご飯行きます。ワインが飲みたいわ。イタリアンがどこもいっぱいだったので焼肉に行きました。お肉久しぶり。してるんだよね、多分超お腹すくる、本当に。頑張ったから、頑張った後のお酒は美味しい。忙しいけどね、私一応筋トレ週1か2は絶対行ってるんですよ。偉くないですか、うん、もう京都に帰ったらキッズと NFT で、週末になったら、東京に出てイベントっていうのをこうもう1ヶ月半ぐらいずっとやってますね。はい、ということで今日はこの辺で終わりにしたいと思います。今からお風呂銭湯に行ってきたいと思いますので、はい、皆さん良い春休みを。